ペインリーグ第14節、この時間はカディス対バルセロナ、こちらをご覧いただきます。このスタジアムで今日はどんな試合が見られるのか楽しみです。コンディションですが、こちら現地は晴れております。今日のナイトゲーム、このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。今ファーストハーフキックオフです。スペインリーグ第14節、カディス対バルセロナ。カディス、この試合 4-4-2 というシステムで立ち上がりから臨んでいます。そうですね、バランスの取れたシステムですよね、まあ、4-4-2 のフラット型、ダイヤモンド型、まあ、どちらのシステムにしても重要になってくるのがサイドバックですよね、まあ、そこがオーバーラップすることによって中央にバイタリができる。ペアステーゲン、いや、いい反応でしたね、北澤さん。いや、キーパーの反応最高ですね、素晴らしいですね。バルセロナ、今のカウンターは危なかったですよね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めてる時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。マルコス・アロンソ、危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。さあ、どこに出してくる。レバンドフスキ、大きく縦へのアーチ。バルセロナは前半ここまでまだこれといったシーンはありません。縦へのボール、ジュール・クンデ、ここは一旦バックパス。ジョアン・カンセロがここしばらくは戦列を離れていましたが、今日はスターティングメンバー入りを果たしています。カディス、前の試合も勝利しましたね。そうですね、シュート、うわー、しかしこれよく止めましたね。そうですね、ディフェンダーは完全にキーパーに助けられましたね。これ、この難しいボールによく触りました。これは最初に カディス、ここクリアで難を逃れます。ツバキ、バルセロナ、先ほども同じようなシーンがありましたがゴールなりませんでした。この時間帯リズムがいいですよね。止まってもおかしくないようなシーンが先ほどから連続してますからね。大きく前線に入れます。このボールはつながりません。前線へ長いボール、ハフィーニャ、ツバキ、裏を狙う、長いボールを送ります。マルコス・アロンソ、ハフィーニャ、チャンスを演出できるか。素晴らしい攻撃だったんですが、ここでホイッスル。前半0-0。さあ、北澤さん、前半の得点は動きませんでしたね。45分戦って自分たちのコンディションはある程度把握できたんじゃないでしょうかね。この後は今日の調子に合った攻め方、守り方で来るでしょうから、また違った展開になるでしょうね。スペインリーグ第14節、カディス対バルセロナ、スコアレスのまま後半へと続きます。後半です。バルセロナとしては今足りないのはゴール前でいかに冷静さを保てるかということじゃないでしょうかね。なるほど、レバンドフスキ、カディス、ここでファールをもらいます。縦に送ります。
ルーズになる。バルセロナはここ最近の5試合を見ますと失点が少なく守備が好調な印象を受けます。おいい形じゃないですか。あっと止めた。あと そこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。まだ持っている。一旦前を取る。ルーズボールになる。さあどうする。カウンターを仕掛けます。大きく縦へ。リベン・アルカラス。長いボール縦へ。プレッシャー。ルーズボール。ドルーズボール。カディス奪い返します。ツバク。大きく縦へ。レバンドフスキ。ベースを狙った。この位置で受ける。パーティー。足元のクロス。レデスマしっかりと抑えました。いいとこまで攻めたんですけどもね、この終盤での攻め合いは最後まで目が離せませんね。北澤さん、先ほどからしっかりマークされてますね。そうですね、彼をトップ下の位置で自由に左折しまうと非常に危険ですからね。ましてや今日はチームの潤滑油になってますからね。しっかりどうだこのシュート。ここへ来て試合が動きます。やっと決まりましたね。もう今のコースに打たれたらキーパーはしょうがないでしょうね。でもポストに跳ね返ってましたからキーパー取れませんよ。今シーズン2ゴール目です。両チームともメンバー交代があるようです。1対0先制しています。ホーム側としては番も嬉しい1点ですよね。もう無理しなくていいんじゃないでしょうかね、はい、うわまだいっか。スペースを狙う。シュート。カディス、ここでファウルを取られます。マルコス・アロンソ、スルーパス。アップオフサイドですか。このまま行くと明日の朝刊に嫌な一面が載ってしまいそうですね。そうですね、今日は強豪チーム笛です。1対0バルセロナ勝ち点をものにできません。敗れました。リーグ13位。さあ北澤さん、試合の総括をお願いします。バルセロナとしてはやはりね、今日は足元を救われた感じがありますよね。次回へ向けて何か修正が必要だと思いますよ。そうですね、ありがとうございます。さあそろそろ放送時間も少なくなってきました。本日の試合は北澤剛さんを解説にお招きしてお送りいたしました。本日はありがとうございました。ありがとうございました。スペインリーグ第14節、バルセロナが1対0で敗れてしまいました。